これを睡眠時ミオクローヌスと言います。そしてそれは通常、眠り始めた時に起こります。だから私はシャットアイアプリを使って夜間に自分の睡眠を記録し始めました。スマホをそばに置くだけで夜中に何をしているか全て記録できます。いびき、寝言、おならまで。このアプリはパーキンソン病、睡眠時無呼吸症候群、心臓病のリスクも検出できます。あなたの睡眠サイクルを追跡し、睡眠の質を分析し、睡眠に関するレポートを送信します。今すぐ無料ダウンロード。